のこチャンネル。皆さん、こんにちは。きのこです。今日は、風船とよさこいについて話したいと思います。最近、府中の風船祭りが行われていました。その同じ時、夢や本舗参ります。よさこいお祭りもありました。至るところ風船があって、よさこいもありました。踊れや歌えや、やさらさらさら
見てくれてありがとうございます。ぜひコメントをしてください。これからもよろしくお願いします。バイバイ。